ラファへ、2世ユダヤ国家イスラエルが攻撃を加え、ラファに今140万人のパレスチナがおる。140万。これを地上戦争で殺すと、エジプトは今言ったようにイスラエルとの平和条約は破棄します。それを僕は今から40年前にイスラエル首相ベギンに、あなたは間違ってる、平和条約を喜んでいるようではイスラエルを滅べるよと言ったんです。ベギンの秘書官カデシャイは一生懸命耳を傾けました。今でも印象的です。こんな名もなく貧しく美しく、こんなしょうもない私が行ってイスラエルの首相に会って、聖書ならば話が通じるんです。日本人が聖書を、我らに聖書のメッセージを持ってくる、どんな日本人や、興味あるでしょうね。ベギンは時間を割いて、どんなこっちゃって、自分自身がヘブライ語の聖書を持ってきました、バーツやつを。そして彼はもう大きな声でイザヤ書30章をとうとうと読んだんです。ベギンさん、ここにあなたがエジプトと結んだ条約は破棄されるとありありませんかと僕ははっきり言いました。例えばお茶碗、入れ物、陶器やね、その陶器をコンクリートの上に向かってバーンと振ったらどうなる、バラバラになる。それが2850年前のイザヤ書の言葉です。イスラエルはエジプトによって陶器師のかけらがバラバラになるように裏切られるとはっきり書いてありますよ。だからこれは言葉ではなくて書物に書いておけと書いてある。2850年前のメッセージですよ。だから僕はベギンさんに、聖書はちゃんと書いてあるじゃありませんか。そして僕みたいな生なき者が来て、新たに言ってる、僕の意見じゃない、聖書の意見じゃないですかと言ったら、ごまかしを言いました。それはさておき、ラファ、このラファに二世ユダヤ国家イスラエルが攻撃を加えるならば、エジプトの平和条約を破棄する以外にないです。そしたらエジプトはさっき言ったイスラムです。全世界のイスラムはブワー立ち上がる、数十億ですよ。二世ユダヤ国家イスラエルを滅べる。ほんだらアメリカは黙っておれない。だから私たちがこうして今集まっている時にも、アメリカの国務長官はイスラエルに行ってるわけです。ラファエの攻撃はやめてくれ、医師が言ってるのはそういう意味なんですよ。だから私たちはすごい時代に住んでる。さっき僕が言った数字は間違ってるのか分からへんけども、7月ぐらいに第三次世界大戦が起きる可能性があるって言ったのはそういうことで言ってるわけです。人間の計算ですからずれる場合もあるわな。だけど7月ぐらいがどうも危ぶいんじゃないのと。アメリカが11月にアメリカ大統領選挙がある、知ってらっしゃるでしょ。次ロシアはその前に肩をつけたいです。肩をつけたいってどういうことや。バイデンかアメリカか、じゃあごめんトランプか。で彼らがわーっとやる前にロシアはアメリカを抑える。僕先ほどの聖書の予言によってと言ってますが、聖書のメッセージから皆さんにお伝えしてきたんですが、ちょっと見てください。すいません、3ページぐらいかな、3ページ、そう上中下段になってますが、そのうちの黙示録一番上、新約聖書と書いてあります。黙示録6章、1950年前、まだ日本は1950年前だ、縄文時代だよ。その時にもう書かれてるわけです。何が、一番上のところの1にずっと書いてある、子羊があったずっと書いてありまして、そして2というところに見よ白い馬、そしてさらに左行くと4、すると今度は赤い馬、そして5のところの最後の行に黒い馬、そして6、下の段の6、6じゃない、8だ。そこで見ていると、見よ青白い馬、病的な馬、青白い馬、病的な馬が出てきて、そしてそれに乗っている者の名は死だと書いてある。それに読みが従っていた。何のことかわからん、おっしゃるでしょう。
1950年前のこの聖書の少し一部を紹介します。一番初めの白い馬、前からお話しているように2位です。そして見ていると見よ、白い馬が出てきた。そしてそれに乗っているものはってどういうこと。見よ、白い馬が出てきて、そしてそれに乗っているもの、白人を象徴している。白い馬に乗っている。トランプを支えている人は白人じゃない。だからトランプははっきり白人のことを言うわけです。黒人のことは相手にしません。白い馬、これに1950年前のメッセージですよ。そして見ていると見よ、白い馬が出てきた。そしてそれに乗っているものはトランプかもわからない。夢を手に持っており、武器を持っている。また冠を与えられて、勝利の上にもなお勝利を得ようとして出かけた。こう見たら、また冠を与えられて、お前はアメリカ大統領だという冠、またと書いてある。再び冠を与えられてというふうに取れるかもわからない。また冠が与えられて、勝利の上になお勝利を得ようとして出て行った。これがアメリカだと僕は思う。第三次世界大戦がこの6章全体に書いてある。そして4、すると今度は赤い馬が出てきた。赤、象徴は何や。共産主義体制だ、中国だ。だから4見たら、すると今度は赤い馬が出てきた。そしてそれに乗っているものは、仮に習近平であるならば、人々が互いに殺し合うようになるために、地上から平和を奪い取ることが許され、また大きな剣が与えられた。軍事力です。今の状況でね、いつ台湾と戦争始めるか、いつ日本を引っ張り込むか、時間の問題ですよ。だから安倍総理がかつて言った、中国、あ、ごめん、台湾の有事は、台湾で戦争が起きることは日本の有事だと。本当もうそこまで来てるわけです。皆さん全ての準備終わってますか。食料、自動車、いろんなこと。だから僕は数年前にお話したことがあるんですが、もう数年前になるかも分かりませんが、リバティ情報研究所の車はガソリン自動車を全部やめました。全部電気。なんでや。中東で戦争があるじゃない、今話してる。ほんだらホルムズ海峡封鎖、もう一つはイエメンのところの封鎖起きるわけ。石油は大変だよ、バーンだから、手に入らない。だから僕は電気自動車、だから岩手情報研究所の隠れた事務所のところには、玄関は太陽光を受けて電気を作ってるわけです。勝利を勝利へ、じゃあ全ての用意ができていますかって偉そうに言ってるわけです。できてるんですか。食料は、住む家は、住んでるところに核兵器落ちないんですか。